小佐座町は、長崎県の北部、北松浦半島にあった町である。北松浦郡に属していた。2006年3月31日に、佐世保市へ編入され自治体として消滅した。ここでは、現在の佐世保市の一地域としての小佐座についても、記述する。佐世保市の北隣、北松浦半島の西南部に位置しており、周辺の海には、九十九島の島々が浮かぶ。 町域の再生端部は、統計129度33分に位置し、日本の離島部以外の地域では再生端にあたる。2006年3月時点小佐佐町は1889年の町村静止工事に一村単独で自治体として、発足したため、大技はなし。2006年佐世保市編入時に、地名末尾の面の文字、及び障子を廃止、旧来の面の名称に、 小佐町を冠した町名に変更された。佐世保市編入時に西川内の読みが変更された。町立町立かつては町内に北松丹田の炭鉱が複数あり、石炭産業で栄えたが、昭和30年代に、主要エネルギーが石炭から石油へ転換したため衰退。現在では漁業及びそれに付随する水産加工業が主産業で煮干しの生産量は、 日本最大である。また町内に小笹工業団地が建設され、製造業の誘致が行われた。空港、鉄道なし。かつては国鉄薄の裏線があったが1971年に廃止された。一般路線バス剣道主要地報道一般剣道。ありがとうございます。